ではですね、まずなぜお金のメンタルブロックができるのかということをお話ししたいと思います。なんでこのことを話すかというと、メンタルブロックを解放する手順っていうのは、メンタルブロックっていうのは感情面で出来上がっていくんですね。感情っていうのは理屈が通じないところなので、私のワークは死ぬほど質問が大量にありますよね。ちょっとこんなに書くのっていうぐらいあるんですけれども、これはですね、これぐらいワークをやることでようやく自分の中の意識が変わっていく。自分にとってたくさんの質問を投げかける。しかもそれはポジティブな質問であり、意図したところ、私の意図したようにお金のメンタルブロックが外れるというところを意図して私は質問を作っているんです。これらは全部全て。だからそれによってメンタルブロックを解放するっていうことなんですけれども、でもその無意識の感情を扱うところではなくって、現代人っていうのはすごく左脳が発達しているというか、一生の時間のうち 97% を左脳で動かしているっていうんですね。なのでいくら感情だけに訴えかけても、意識レベルであり、左脳レベル、ロジカルシンキングなレベルで、このことは自分にとって重要ではないとか、なんかこんなことをして何になるんだっていうふうに疑ってしまうと、そこですでにブロッキングされてしまうんですね。なので今回はそのあたりを、なぜこれがいいのか、なぜこのワークがいいのか、そしてなぜメンタルブロックができるのか、そしてそのメンタルブロックを解放するにはどうしたらいいのかということを分かりやすく説明していきます。子どもの頃、だいたい6歳までに、人間のメンタルブロックの 90% はできると言われています。そしてそのうちの半分が2、3歳、2歳ぐらいですね、2、3歳までに出来上がっています。ということは子どもの頃の、ブロックを探す、子どもの頃の経験を探すっていうのはものすごく重要なことじゃないですか。でもですね、この時の経験っていうのは今現在動いている経験なんです。今現在動いている学習なので、ワークでもやったんですけど、本当になりたい自分と現実が違っている場合、その差を考える。現実と、そして、そうですね、潜在意識っていうのは現実を作り出しています。もう現実って書いてもいいぐらいですね。現実を作り出している。そして思考っていうのが夢とかですね、こうなりたいなっていう夢としましょう。そうするとですね、この差を考えた時に、この違い、この差を考えた時にですね、初めて潜在意識が何を望んでいるのかっていうのは分かるんですよね。特にお金っていうのはですね、もう今まで1日3回どころじゃないですよね。1日10回とか20回とか考えますよね。じゃあ簡単に1日10回お金のことを考えるとしましょう。すると1年間で3650回考えますよね。10年間で何回だ、3万6000考えますよね。じゃあ30年生きてきた人は何回だ、約10万ぐらい。10万回考えますね。10万回お金のこと考えてるんですよ。じゃあ400回ですよ。400回聞きますかこれ。ぜひいろんなワークであるとか、こういったテキストであるものをね活用してね、本当に本来自分のありたい姿、本当に欲しい、豊かな姿、それは決して偽物の自分、過去が作り出した自分の姿であるとか、不安や恐怖に駆られた姿ではなくって、本当に自分が欲しいものをね、手に入れていくこと、なんか私の使命果たされたかなと思って嬉しくなるので、楽しんで頑張ってください。自分でやってみて、やっぱ最初はお金から入ったんですけど、お金の自分のメンタルブロックを外したいと思って入ったんですけども、実際はその自分のメンタルの方の問題が本当に大きいなっていうところがあって、じゃあ自分のメンタルをどうやって外したらいいのかって言っても、やり方もわからない、理論もわからないっていうことで、今日は一度自分であっさりはやったんですけど、このままでいいのかなっていうところがあったんだけれども、要は今日のワークを聞いてやっぱり理論がしっかり分かったっていうところが大きいんですね。やっぱ潜在意識っていうものがどれだけの大事なものか、いわゆるそれイコール体感でありイコールそれが2万のパワーっていうかね、
それがすごいなというところをすごく感じました。やっぱり質問がいっぱいあるっていうのもものすごくいいなと思います。一人でも質問があるんでできるんですね。ですね、ラム姫さんの声で聞いてるっていうのはとても心地いいんですよ。なので自分で繰り返しっていうところにもいいと思うし、ちょっと変な話ですけど、ちょっと物寂しい時になんかすごく心がなんかほっこり埋まった感じっていうのがすごくあったので、もうこれからもどんどん繰り返して詰めていけるようにしたいなっていうのはすごく思ってます。